ナが取り返します。さて大久保シュート決まった。同点3対3前半の33分、森島とつぼい、森島取った中、バロンが待っている。そのバロンに浮かして落として大久保シュート決まった。大きな6点目、ここで試合終了のホイッスル。6対4、セレッソ大阪今シーズンホーム初勝利。守備の堅い浦和レッズから6点を奪いました。最後大久保見事なステップで放ったこのシュート、これでイライラモヤモヤは吹き飛んだかな。そして後半2分大久保大きく巻き込んだ動きでジュビロディフェンスをこじ開けシュート。このチャンスを作ったのは後半から投入された浜田、ユンジョンファンの6番を受け継いだ20歳、浜田の投入でセレッソのカウンターが冴えまくる。さらに続く4分にもナイスフィード、浜田のパスも大久保ギリギリボンザーも抜いてゴール。教科書に載せたいカウンターアタック、ゲームは1対1同点。さらに続く13分、セレッソ原のパス、バンザーも抑えるで、なんと大久保にかすめ取られた。大久保どんなパスでも追いかけ続けた報酬ともいえる2試合連続2得点、通算12点目。右サイドからクロス上がって大久保入っていく、ヘディングシュート。後半の20分です。うまくディフェンスの隙間入りました。素晴らしい。セサール、マヌエル・パブロ、そしてキーパーのモリーナというところ入っていきました。大久保にとってはこういった形で2人をね、はい、このホームでなんとかいい形で送り出したいという気持ちは強いですからね。後ろは3戦だと思います。さあ右サイドで大久保がボールを受けてクロスが入った。ゲット、マジョルカ先制、決めたのはマリノス、大久保のアシスト。浅野さん、マジョルキニスタも結構来てますね。本当ですね。ボールを受けて冷静にパスクロス、いかがですか。あのファイナスがね、こう入ってくるのをしっかり待ってましたね。ここね、ゴールキーパーのムニーは完全にかわされました。このファーストとも彼らしいですし、このクロスもね、低くて速いボール、もうピンポイントで合わせましたよね。はい、ここもね、ちょっとここでかわすときにちょっと手を使ったんじゃないかと。ユニフォームでね、ロメロはね、ここで止まってしまったんですよね。そこをすかさず中へクロス、まあ前でこれ触ってるんですけど、はい、完全にアランコはフリーでしたね。これ記録がどうなるか分かりませんが、大久保のアシストといっても過言ではないような形になりました。ね、ビクトルがこれニアで、ね、流してるんですけど、はい、まあ、大久保のアシストはつくでしょうね。まあ、その前ロメロのユニフォームを掴んでいたのは VTR では明らかではありましたが、ね、ただす大久保はいいですよ。さあ反応してビクトルも奥のオフサイドでは、ね、奥もバタ抜きゲット、大久保ゴール。スペインでの3点目奥も、そして浅野さん、いや初めて足で決めましたよ。いやー、その前中盤でパスを受けた時のタッチもうまかったですけど、はい、アランゴ、ビクトル、大久保のハーモニーがありましたよね。そうですね。あー、
デポルティーボのレンドイロ会長の表情も映りましたが、これビクトルのポジションはオフサイドだったんですけど、ビクトルはプレー止めましたからね、はい、いわゆるビクトルはオフザボールの形になりました、はい、受けたのはオフサイドではなかった大久保、まあ、大久保もギリギリでしたけどね、飛び出したのはやりました。ハンターだから、ハン、そう、まあ、その言葉が似合いますね。大好きだね、ハンター。あれで一回話したことあったっけ、俺ずっと大久保は特別な選手だって、セレッソ大阪の時代から、はい、イエローカードのカードコレクターだとか言われてる時から、うん、いやいやこいつの膝からの下のパッと速さだとか、うん、フッと出る一歩がもう日本人離れしてるっていうことを言い続けて、向きになった時は特に素晴らしい。で危ないのよ、もうグラウンドからアウトになっちゃうか点数取るかどっちかっていう、そういうギンギンしてるストライカーいねえじゃん。いいっすね、なんか日本っぽくないですね、本当に日本っぽくないよ、海外の選手の感じですね。ベッカムに向こうのスペインリーグの時にもバカーって肘入れたら、後で言われて、お前ベッカム肘打ちするやつお前ぐらいのもんだなんて言われたら、誰だそれって言ったら、いや俺がさっきバッて振りほどいたやつがあって、あれがベッカムっていうのかってさ知らなかったっていう、あいつがベッカムかみたいな、ベッカム知らなかったです、あのレアルマドリードと戦ってる時だよ、知らねえ誰だ、あのぶつかったやつベッカムかみたいな、ああそうかみたいな、それでみたいな、かすごいかっこいい、いいメンタルだ。左のラインギアで胸じゃねえな、グランダとトラップしてラインギア行ったんだよ、したらプジョルが来たらカッと切り返して、プジョルもスカーンって入れ替わって、うわーって言って、あの時のマジョルカの監督がこいつはいい買い物した、知らなかったんだぞ、大久保がマジョルカが入った時に、なんだこいつどっから来たんだみたいな感じだったんで、監督が欲しがったわけじゃないんですね、全然、うーん、ね、へー、しかもいろんなスポンサードの都合があって、はい、まあ入ったんだろうけど、うん、でもいたらおいおいおいつって先発になっちゃった、すごい、そういう背景があるんだ、大久保堀之内に肘打ちを食らわせ、なんと一発で取る退場、逆にこのゴールで闘志に火がついた大久保、31分古橋のクロスに飛び込み、4試合ぶりのゴール、これが決勝ゴールとなり、セレッソ今後の崖っぷち争いへ向け大事な勝ち点差をゲット、早くも桜軍団大ピンチだが、ここ5試合負けなしのセレッソ逆襲開始、大久保左足一閃、これで1点差。ヨアビンが、まあ、あれによく似たボールですね、これそうですね、山口ですね、はい、山口が前にこうスルーパスをもらうために動いたことによって、はい、まあ、バンドと杉本が空きましたよね、斜めに行って走ったんですね、まあ、そうですね、これ試合が動いたのは後半18分、レッツ牧野のパスをセレッソのシンプリシオがカットして杉本、コースをうまく狙った杉本の今シーズン初ゴールでセレッソが先制します。ちょっとね、はい、低いゴールで飛び込んできましたよね、はい、そして後半25分途中出場の矢野貴章選手が直後にこのプレーが出ました、ね、いいボール出たんですけどね、はい、うまく。セレッソの反撃は41分、南野、扇原とワンタッチでつなぎ、決めたのは杉本、流れるような攻撃でセレッソが同点に追いつき前半を終えます。対するセレッソも徐々に攻撃のリズムをつかみます。38分、クスカミの個人技から決めたのは杉本、皆さんこのゴールいかがですか。40分、先制を許したセレッソの反撃、酒本のクロスを受けた杉本健雄、1対1の同点とします。He scores and it's beautifully taken. United.
Not sure, is he? What do I do? Yeah. He's got caught, hasn't he, this morning? セレッソでもあります。ただ最終盤に入っては東京ヴェルディセンターバックのウェズレーも上げてパワープレーを仕掛けます。その中で杉本健佑の熱いプレーも光りましたね。健佑もねディフェンスラインに入ってましたからね。チホタルも行く、その先柿谷戻して左足右足シュート、最後杉本健佑、柿谷から杉本健佑、見事なコンビネーションが決まりました。本当に今4人5人と絡みましたよね。そうですね、桜のサポーターが望んでいたそんな非常に素晴らしい攻撃がやっとこの最終節見ることができました。柿谷から杉本、続いては覚醒した桜のストライカー杉本健佑選手。タイトルっていうふうには口すっぽく言ってますけど、まあ、そこ取るためにはやっぱ努力もしないといけないし、そんな簡単なもんじゃないんで、まあでもチャレンジしたいと思います。個人の目標は、まあ前の選手多いんでやっぱそこにポジションを、打ち勝ってというかポジションを勝ち取って試合に出てチームの勝利に貢献するというところです。期待してます。ありがとうございます。マックスのタルから丸橋、杉本健佑ターンして前を向いた、かわしてシュートか、シュートだー、いや来ましたね。なんというスーパーゴールを決めたんだ健佑。前にいる状況の中でのシュート、コントロール素晴らしかったですね。ご覧のシーンです。少しの時間があったんですけども、うまくタイミングずらして、いや素晴らしいシーンでした。いやうまさありましたね。ここでワンテンポずらしてっていうところですね。そうだ。そして柿谷も最前線に入っています。クロス、ゴールがヘッド。裏に抜けてくる杉本、杉本のシュート、先制ゴールはセレッソ大阪、杉本2試合連続ゴール、絶好調ですね杉本。その杉本健佑シュート、同点に追いつきました。今日2度外した杉本健佑、気持ちを込めたゴール。そうですね、これ外したらそうですね、これがストライカーです。気持ちは折れません。いやでも本当にいい形で取り、さあ千葉がいますが山村いいディフェンス、さあ杉本健佑と山村、杉本健佑突破していく、ここで打っていった、決まった、これが杉本健佑 J1 で間違いなく覚醒しつつあります。そして一方のセレッソ側からするとこの杉本のプレーいかがでしたか。まず一番良かったことは思い切りですよね。そうですね、もう自分が取るんだということでもうここ迷いなくね、パスの選択肢もあったけど、はい、このなんか切り方見てね、そうですね、いや素晴らしいゴールです。すぐに決めていきました。そして山村も杉本健佑をサポートしていました。この2人でボールを奪っています。ボール拾ってここから前に、さあチャンスを作ります柿谷です。清武、柿谷ドリブル、柿谷右を使って関口がクロス、シュート、3点目杉本、勝負を決定づける追加点、3対0。いや山口さん
ボールの動かし方最高ですね。ボールとやっぱ人も動いて、まあ、前半になかなかなかで人が動いてですね、それとやっぱりあのトップした山村選手とちょっと違う持ち味出ますね。清武選手が入るとやっぱり違いますね、まあ、より、まあ、柿谷選手も中に入ってきてね、はい、来ましたよね、はい、ストライカーになりたいなって昔からあったんで、まあ、やっぱり自分に打ち勝たなあかんと思ったし、まあ、ここでしっかり絶対結果残してやろうっていうふうには思ってました。まあ本当にこのクラブはもっともっと大きくなっていくためには、まあ本当にタイトルっていうところが必要だと思うので、
で、まあ、手術をしてなかなかこう、ね、トップのコンディションに持っていけずに、自分たちもこうなんですか、可愛さはありましたし、去年以上の結果を出すと、それはチームとしても個人としてもやっているのを口に出してみてたので、まあ、そこはできなかったというのはあかんと思ってますし。高木入れます。おー、クリア流れた。杉本健雄、杉本新シーズンのファーストゴール、杉本健雄先手を取りました。セレッソ大阪、さあうまく動き出した杉本健雄、体を当てます。しかし崩れない杉本、シュート決まった。